2年前の続き。長岡の皆さん、久しぶりにあれやりますか。会場のお客さんが携帯電話を取り出します。いくつもの明かりが灯ります場内。お、照明を消せと言ってる。さあ照明が落とされまして、携帯電話の明かり点灯しています。こんな大変な状況の中でここに皆さんが集まってくれたので、これは俺からのギフトだよ。ロマンティックですね。そんな中、長岡が日本で一番好きです。おお、いきなりの告白。おい長岡、 See you next time。 皆様の予想通りの結末になっちまったぜ。まあでも俺はちゃんと耳元でスリーカウント聞いたからね、言い訳はしないよ。さすがだね真田は。さすがだよ。これで俺が挙げてた全勝優勝はなくなってしまったけど、次戦は俺のホームである広島での吉橋戦。うん、まあ仕切り直しの舞台としてはちょうどいいでしょう。結果がついてきてないとはいえ、なんか吉橋調子いいんでしょ。俺が気にかけてた燃え尽き症候群じゃないみたいだからね。仕切り直しの相手としてはちょうどいいよ。舞台も俺のホームである広島だしね。それにしても今日の負けは悔しすぎるぜカブロン。